はい、今日はまああなたと百姓一揆さあということで、本日は2018年の、すみません、なんかもう日付が本当によく分からなくて、今日は何日なんですか。16とか17、ね、水曜日ですよね。昨日出荷日だったからね。ということで、さて、百姓という仕事は何かと言われ、100の仕事をやってるわけでして、今日は、はい、ご覧のようにですね、お手伝いにいつも来ていただいている愛さんにですね、こういう感じでございますね。今日は土木屋さんということでね、建設土木の一員として2人で一生懸命こうやってね、砂利を引いとる、砂利というかね、これはもともと何て言うんですか、玉砂利とはちょっと違ってね、最終的にちょっとこう固くなる、素材をこうやってね、入れてるところでございます。ここのね、奥のところにこれから出荷場とか作るのでね、最初にね、重機入れるためのこうしたこう道路敷設工事ですよね。こういうあれですかね、バイトに行けばこう1日1万2000円ぐらいくれるんでしょうかね。でこの後があってね、多くのトラクターで踏み固めるということで、さあね、このように今一生懸命やってもらってて、私も参戦してですね、2人で今日は午前中いっぱいね、この仕事に取られてるわけですね。いやはや、どうですか。こんな感じでねやっておるわけです。どうですか、これが有機、皆さん有機農業ですよ。ね、普段の堆肥と違ってこれ重いですよ、これね。どうですかこれ。よいしょ。こうやってね、踏み固めていって、そうすると硬くなりますんでね。こうやってね、スコップをうまくね、これ剣先っていうやつですけどもね、スコップをね、この剣先と、角スコっていってこう尖ってる、こう四角いやつといろいろありましてね、使い分けるわけですけども、こうやってね、テコの原理でうまくね、ここを支柱にしてこう持ってこういくんですね、こううまくね。これね、だいたい4トンダンプ 1台で3平米ですね。3リューベ、ね、4トントラックで3、だいたい積んできてもらって、これで1杯、消費税入れて1万円ちょっとですね、はい。これだからだんだんだんと今3台目ですけど、最終的にはね、5台ぐらい入れてね、やるわけですよ。よいしょ。だんだんやってるとね、ペースが落ちてくるんですが、
土木工事もね、まあ楽しいといえば楽しいんですが、何かをね作るということになりましたらね、こういうことになるわけです。そうですね、あっこら辺をで、あとはここを埋めていきましょうか。はあ、よいしょ、ですか。狙ったところにこのように振り分けていくわけですが、さあさあさあ、ね、てなことで。どうですか。はあ、今日は午後からね、タアサイなどの最後の植え付けがありまして、はあ、午前中はひたすら土木工場、はあはあ、でこの後あのトラクターで踏みしめるという形になります。なかなかいい汗をかくわけですけどもね。どうですかね、午前中で汗まみれね。これが、ね、農園を作っていく、ね、ゼロから一を作っていくという、ね、仕事になりますよ、ね。まあ今日はでもね、朝方雨がちだったんですけどね、なかなかいい天気で、さあこんなことで我が農園はこの冬ね、こうして土木工事をまだまだこれ始めてばっかりですんでね、この後どんどん建物を建てていくことになります、ね。その様子もね、動画なんかで配信できたと思いますが、ということで今日はスコップでね、散らしてるね、そんな道路を作っている、ね、そんな百姓農園の動画でございました。それではまた。